今日はちょっと庭の植物を取り込んでいきたいなと思っております。いやー、去年よりかだいぶ植物もイベントに出て減ったんで、なんとか今年は部屋に入りきる気はしてますが、どうでしょう。ちょっと実際じゃあやっていきたいと思います。ではちょっと庭に行って植物を取り込んでいきたいと思います。ちなみに今日が10月の27日で、株によってはまだ紅葉すらしてないんですけど、もううちの最低気温は1週間通してずっと10度下回ってますし、最高も20度を切ってくる日がだいぶ増えてきました。なのでちょっともうそろそろマダガスカル系は限界かなと思いますね。よく勘違いしてる方で、紅葉したら取り込まなきゃと思う方いらっしゃるんですけど、紅葉してなくても1週間通して最低気温がだいたい10度下回っちゃうと、もう取り込んだ方がいいと思います。紅葉しないまま寒さに当たって枯れてる株って今までたくさん見てきました。特に未生株とかには結構多いですね。なので紅葉が取り込む判断というよりかは、やっぱり最高気温最低気温で取り込む判断はしてもらった方がいいんじゃないかなと個人的には思います。で、自分の中での基準が、最高気温が20度に達しない、そして最低気温が10度を下回ってるという日が1週間続いたら確実に取り込んだ方がいいです。今うちの地域の直近1週間の気温が貼られてるかと思いますが、もう今うちの地域だと最高20度いってないですし、最低気温も10度下回ってるので、本当はちょっともう1週間早く取り込んだ方が良かったのかなと思いますが、まあ今でも間に合うので、ちょっともうこの辺りの株は全部部屋の中に取り込みたいと思います。まあちょうど昨日雨がざっと降って株濡れてる状態なんで、まあ最後の水やりとしては良かったのかもしれません。ジャバッと雨が降って水やりをしてから取り込むっていうのが結構理想的ですね。これが私が撒いたのではない未生のグラキリス。もううちで4年ぐらい経ったのかな。この辺がちょっと伸びちゃってますが、まあでもいい感じに育ってくれてますね。また来年の成長が楽しみですが、いい感じですね、これも。っていうことをしてると、もう全く取り込みが進まないです。ちょっと集中してやります。あとこういう株は見せたがらない人が多いんですけど、これ分かりますかね。ここが焼けちゃって、もう日焼けでやられたところ、ここもそうですね。こんな感じでだいぶ復活してきたのかな、膨れてきたのかな。もうべっこりへこんでたんですけど、ちょっとは回復してきたような気がします。でもどれぐらいだろう、もう2年3年ぐらい経ちましたね。これもそうですが、まあ、あんまり状態は良くはないんですけど、まあこうやって日焼けした後は復活してきてくれます。見せたがらない人は多いですね。このウィンズリーはめちゃくちゃボーナスタイムの恩恵を受けた気がします。めっちゃいい形になってきた。ちょっともう脇芽ぶつかっちゃってるんで、来年植え替えが必要ですね。でもいい感じ、ウィンズリーっぽい形になってくれました。いいです。多分隅っこあたりに今元の姿は写真に載せてると思うんですけど、このグラキリスとかどうですか？結構いい感じですよね。これ実はパッと見はここ枝折れかなって思うかもしれないんですけど、昔から自分の SNS よく見てくれてる方はご存知だと思いますが、ここをカットしたんですよね。実はこことここと、あとここ、なのでここから先と、あとここから先、ここから先は全て新しくうちに来てから出た枝ですね。ただパッと見ちょっと枝折れのグラキリス、まあちょっと枝折れちゃってもったいないかな、でも良形だなっていう感じのグラキリスに見えますよね。
まあ、剪定してもなんとかここまで持ってこれることが分かったので、まあ結構面白い樹形もしかしたらうまくやれば作れるかもしれないです。ちょっとこの辺り出っ張っちゃってるので、まあ、この辺でちゃんと切ればここもあんまり目立たなくなるのかなという気もしますが、まあ、一旦はこれで大丈夫です。このままいきたいと思います。このグラキも枝がだいぶ増えて面白くなってきた気がしますが、どうですか？これもこことか、あとはこことか、これは一昨年、3年前ぐらいかなに春先にめちゃくちゃやらかしちゃったことがあって、その時に折った傷ですね。でさっきも言ってもらった株と一緒で、ここをやらかしちゃった結果ここから脇芽が出てきて枝になったっていう感じ。このちょっと色違いますよね。ここも新しい枝、これも多分新しい枝なので、3年ぐらいでグラキリスもこれぐらいの枝増えますね。ちょっと人によっては伸びてるって言われちゃうかもしれないんですけど、まあ、自分はやっぱ枝伸びてくれた方がかっこいいなと思うんで、なかなかいいフォルムになってきました。面白い。ここすごいひび割れてるの分かりますか？これはもう成長の証です。これいいな。ちょっとお気に入りのグラキになりそう。あとこれはちょっとグラキリス関係ないんですけど、前に備前ポットの紹介した時に植え替えたヘレイとピグマイア、植え替えて雨ざらしにしてただけですがめっちゃ元気になってきた。ちょっと調子悪くて心配だったんですけど、もうこれだったら大丈夫そうですね。この備前ポットめっちゃかっこいいんですけど、かっこいいだけじゃなくてちゃんと生育もいいのでやっぱりおすすめ。よかった、元気になって。ちょっとこのコーナーもなんとかせねばなのでなんとかしていきたいんですが、このピグマイア、これ根っこが下まで張ってんだ、ちょっと根っこ出てますね。まあでもこれぐらいか、びっしり張ってなくてよかったです。あとこれめっちゃでっかくなりましたよね。ウンカリーナのルーズリアナ、これちょっと虫食われちゃってますけど、これとほぼ同級生、1ヶ月差ぐらいの株ですが、これ早くからここのスペースに入れてて、いや結構開口もでっかくなってんじゃないかな。ちょっと抜いてみますか。抜けるかなこれ。わ、やば、多分これ、わ見て、こっちすらこんな感じ。これだいぶ後から植えたやつ、これ多分ね結構やばいっすね。めちゃくちゃ下まで根が張ってる感じがするけど、多分越冬できないんでちょっと抜かなきゃダメかな。やば、これ鉢パンパンなの分かります？これどうなってんだろう。ほら見て、これちょっとねやばそう。抜けるかな。あ、これやばいわ。ちょっとうわこれやばくないですかこれ。え、これどうすりゃいい？これ植え替えるか、一回ちょっと植え替えないとこれ冬越し無理っすね。ちょっと急遽植え替えます。ちょっと鉢からもう鉢切って抜いてみます。すごい、これ、いや来年ちょっとここのスペースに刺しまくろう。いやこれ絶対刺しまくった方がいいっすよね。あとこれもやばそうなんだよな。これがセンナメレディオナリス。あー、めっちゃブチブチ言ってる。このマジカルポット、マジックポットでしたっけ、これに入れてたんで、めっちゃ深くまで張ってそう。うわ、やばいなこれ。おお、こんな感じです。いやーすげえ。ちょっとセンナはここで大量生産できそうな気がします。いや菌が入ってないから結構効果ないって言われたんですけど、いや見てこれ、やばくないですか。ある程度ここでちょっとでっかくできそうです。来年ちょっとルーズリアナ植えまくろうかな、ここに。
いい感じ。これちょっと抜いて植え替えます。抜きました。ちょっと葉っぱ汚いけどこんな感じです。いやこの辺とかもう鉢に食い込んじゃってて、どうすかこれ。すげえな。ちょうどこの辺の株が1ヶ月違いのさ、1ヶ月違いでこれですよ。これとこれ。いや来年ちょっとあの地植えもどきが良かったのかちゃんと検証しますね、もう一回。いやでもなんか今のところはやっぱり鉢から下に根伸びてたんで、あの地植えもどきが良かったのかも。うん、ちょっと量産してみます。これ多分来年開花しますね、このサイズだと。花咲いたらまた種取って量産しましょう。ちょっとこれは植え替え、面白い形ですね。まいて1年、いや1年というかもう半年ぐらいなんですけど、で 4.5 号鉢までサイズアップ。これちょっと寒さに弱いので今回はちゃんと屋内に取り込もうと思います。来年の成長が楽しみです。これは絶対に大きめの鉢で育てた方がいいと思います。ウンカリーナのルズリアナ、ゴマ科の植物ですね。これもセンナに関しては今からちょっと抜きたくなかったので、こんな感じで20鉢。これが去年の10月にキミマロさんと買ったセンナですね。大正堂さんで買ったやつです。センナはでもうまく育てればもっとでっかくなるんで、あんまり地植えの恩恵を受けたとも言えないのかな。こうしてみると水をガンガンあげればセンナは結構枝が伸びて大きくなります。ただ実生の方がでっかくなる気がしますね。なかなか現地球は枝が伸ばしてくれません。葉っぱがめっちゃ可愛いですよね、センナ。うん、ちょっと来年また大きくしたいなと思ってるので、2022年シーズンはこんな感じでフィニッシュです。来年ちゃんと冬越して来年の春植え替えて、秋にはだいぶこれも変わった姿を見せできるんじゃないかなと思います。記録として残しておきます。これがカステロニアへの親株なんですけど、今年も何個子株出たんだって感じですね。 1,2,3,4,5,6,7 個ぐらいはまた子増えてきてます。ちょっとまた来年外して増やしていきたいなと思いますが、こっちが外した子株なんですけど、こっちからは全くやっぱり子供吹かないんですよね。花も咲いてますが、まあ兄弟株なんでちょっとなかなか受粉は今までまだしたことがないです。種まけたいんですけどね。めちゃくちゃ未生可愛いっぽくないですか。これまがまがしくて、この赤いトゲがめちゃくちゃ好きな品種です。寒さに弱いんでそこだけちょっと気をつけてもらった方がいいかなとは思います。パキポがなくなってだいぶすっきりしてきましたが、これがブーファン、ハエマンって言われて生えてきたんですけど、やっぱデステチャだよなと思いつつも、ちょっともしかしたらハエマンの血も入ってるかもしれないですね。デステチャここまでなんかウェーブがかからない気がしますが、葉っぱの幅がめっちゃ広くないんでハエマンとも言い切れないです。いやこれはデステチャの個体差かな。こっちは確実にデステチャですね。めっちゃ伸びちゃってた。この辺ももう取り込もうかなと思います。マダガスカル系はもう同じタイミングで取り込んだ方がいいですね。で取り込むだけの注意なんですけど、こういう雑草は必ず抜くようにしています。あとは虫の卵ですね。特にカマキリの卵とかついてたりするんで、ちょっとそれだけは必ずついてないか確認してから取り込むように癖づけてます。カマキリとかね、もううちの中で帰っちゃったら悲劇ですよね。結構 LED とかで温められて帰ること多いみたいですよ。ちょっと気をつけてください。じゃあこの辺で、まあ寒さに弱そうなマダガスカル系だけ取り込もうと思います。これで終わりかな一旦今日は。くんち
やばい、これこのくんちやばいっすね。来年切りまくってやろう。鉢もパンパンなんで多分結構開根でっかくなってそう。これ寒さに強いと思いきや、去年ハウス内で別の株やらかしちゃったんで、今年はちょっと屋内に取り込みたいと思います。荒ぶってますね。名もなき雑種アロエなんですけど、これ何でしたっけ、これ忘れちゃったな。これちょっとアロエ分かる方がいたら教えてください。ホームセンターで買った本当に安かったやつ。最初確かこの小株ぐらいの大きさだったんですよね。多分300円とかだった気がしますけど、どうですかね。もうずっと雨が降っても、冬でも雪が降っても外に置きっぱなし。ちょっとそろそろ植え替えないとやばそうですねこれ。でもめっちゃ綺麗。名もなきアロエでもめちゃくちゃ綺麗に育つのがアロエのいいところだと思います。ちょっとアガベ感ありますよね。来年植え替えます。これが未生のパキポディオイデスなんですけど、まいたのが今年の6月15日。まあまあいいサイズに育ちました。半年ぐらい、ワンシーズンでこれぐらいの大きさにはなります。こっちがオベテツ、一株しか発芽しなかったんですけど、外に出してほっといたら3株後から発芽しました。結構ユーフォルビアのはやっぱり発芽に水を欲しがる品種が多いですね。来年植え替えかな。上の部分だけ出して植えたら結構可愛いフォルムになりそう。パキポディオイデスはちょっと未消もしたくて、まあ、いくつか親株になりそうなものを買ってはいるんですけど、一切花咲いたことないですね。結構花咲くまでにもしかしたら時間かかる品種なのかもしれません。真っ赤に紅葉するんでめちゃくちゃ綺麗。このちっちゃいサイズが一番綺麗かな。多分全部同じところから来てる株ですね。多分群生園さんじゃないかなと思います。来年こそは花が咲いてほしいです。これがバシバシ切ったギガスなんですけど、多分もうめっちゃ葉っぱ元気なんで、どれも発根してると思います。中でもこれか、挿し木の枝の中間部分なんですけど、上と下をカットしたやつですね。ちゃんと枝が出てきてもう発根もしています。いや、これができるんだったら無限にギガス増やせますねマジで。ちょっとあんまり開根ができるのかどうかっていうところまではまだ今のところ分かんないんですけど、とりあえず挿し木でもよければ無限ギガスは増やせることが判明しました。他の株も全てちゃんと発根しています。冬越して来年植え替えですかね。この中間部分発根したのはかなりでかいですね。なかなか面白いです。いや、あと問題はこのデカリーなんですよね。これどうしたらいいですかね、このサイズ。4株ありますが、ちょっとデカリーはでもまだ寒さに強くて紅葉すらしてないんで、ちょっと考えたいと思います。まあなんとかでも入れるしかないですよね。ハウスだとちょっとギリギリっていう感じなので、今回はちゃんと家に取り込もうかなと思っています。本当はガンガン剪定してから取り込んじゃえばいいんですが、ちょっとどうしようかな、もう少し考えます。一応現時点でもうパキポ系は全て取り込みました。こんな感じ、もうぎゅうぎゅうですがなんとか入った感じですね。ちょうど入ったのかな。すごい、もうパズルゲームをやるように収めました。まあ、まだまだ緑が多いですが、取り込んだらすぐにもうここから落葉してくるんじゃないかなと思います。まあ、だから本当は落葉してから取り込みたいんですけど、まあちょっと基本的にそうは言ってられない気温になってきたので、もうこれで取り込みます。下にトレー敷いてるんで、もう水やりは定期的にこのままジャバジャバ屋内ですがあげたいと思います。ちょっとこれでひとまずは安心かなっていう感じですね。なかなかちょっと取り込めなくて、それが結構どうしようってストレスだったんで、ひとまずこれで安心です。ということで本日は冬の準備をしながらダラダラと株の紹介をさせてもらいました。ちょっと内容がなくて申し訳ないんですが、たまにはこういう動画もいいのかなと思います。まあさっきも言った通り、これでちょっと寒さやばそうな大事な株は全て取り込んだんで、まあここから冬越しが始まりますが、ひとまずは一安心です。まだちょっと取り込んでない方、まあお住まいの地域にもよりますが、
まあ、だいぶもう全国的に寒くなってきたと思うので、まあ、そろそろ取り込んで冬越しの準備をしていった方がいいんじゃないかなとは思います。ということで本日もご視聴いただきありがとうございました。よろしければチャンネル登録もよろしくお願いします。リートマンでした。いやー、これが全て落葉するって考えるとめちゃくちゃ掃除が大変です。でもこれで仕事しながら株が見れる時期が逆にやってきました。